7番さ、ちょっとチラッと見ていってほしい。あ、ジョーカーさんと俺で行こう。了解。後ろついていきますわ。アルバート7346でやられました。あ、やっぱりクロス組まれてます。まずい。43も取られてる。03も取られてる。見えないな。03上やった。ナス、やっておきましたよってかっこいいね。強すぎだ。面白いね。すごいよね、マジで。すごいよ。ほんで強いんでしょ。ね、かっこいいでしょ。もしかしてさ、トピ君もドルシャ持ってくる？ドルシャ？ドルシャ。あ、ケイン先輩と一緒に。JD さんと。ドリフトしたよ、この前。嫉妬してないな。男たちのドリフト。ね、気になってんの？いや、誘われなくて怒ってるらしいですよ。なるほど。いい音がしました。クラフトから消えてました。ケイン君。どうしました？こっち来て、こっち来て、こっち来て。かっこいい声だな。ませ、ませ、ませ。あのさ、どうも消えてました。兄貴おるじゃん、銀河兄貴。はい、銀河一兄貴いますね。兄貴が、あのケイン君来たら教えてくれるけど教えられへん言うて、でももしあの俺は教えられへんって言うけど、あの、はい、あれだ、電話だけもし、ね、今からシリアスパートをやるんですけど、ボツになり電話してくれって話です。うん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 、了解です。はい、どこもんやの。ね、薬関係見かけたら電話してくれって言われたから。8182にギャングスーツで。ケイン来る？どこにですか？ディープ。向かいます。おっからおっから。大丈夫ですか？大丈夫。ボズは2人やっときました。はい。ねえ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 、お姉さん、お姉さん。うんうん、ありがとうございます。ごめん、今一人称で見てなかった。私のこと見てたよね。ずっと動いてるんだよ。見てた、見てたよね今ね。それだけ気になる。ありがとうございました。ありがとうございます。またお願いします。またお願いします。ありがとうございました。どうも。誰？何してるんですか？うちの店だから。修理お願いできる？なんで来る？あ、なんだよ、やばい。あれ、どこで？まずかったかい？警察あんまり来ないでって通知言ってると思うんだけど。あ、そうなの？そんなこと言われてたの？バウアーに行ってあるから確認してちょうだい。了解。あ、警察来ちゃダメな理由。いや、全然大丈夫ですよ。私のお客さんが犯罪者が多いからよ。今話し合いしてます。警察はお客さんにあらずってことかい？そうね。だって私のお店来た時、勝手に犯罪者の体漁ってたでしょ。そういうことされちゃうと。ごめん、そこら辺はちょっと通達なかった。ごめんね。犯罪者は体を漁られるんじゃない、うん、でも。まあでもお客さんとしてきてるところで、うん、帰るわね。指示されると、うん、はい。じゃあ我々帰ります。はい、はい、また。警察帰れました。大丈夫でした。すげえタイミングじゃん。ねえ。お。ああ、イライラ。待って待って。イライラすんな。人からなんか誘拐されて。え？大丈夫ですか？大丈夫ですか？強制的なお風呂をされました。え、どこだどこだ。あれ、どう今家行ったよね。でもセクハラやめてください。逆ですよ。なんですか今の。なんですか、逆に聞きたい。ひどいんすよ今の。ほんと今のひどいわ。何やったんですか？不法侵入です。不法侵入です。不法侵入。不法侵入されました。不法侵入されました。不法侵入して勝手にシャワー浴びられました。あの人抜かしたんじゃないんですか？違う、勝手に脱いだんですよ、本当に。ひどい。俺の裸見せちゃった。うちのセリさんに何してんだよ。殺せばいいわ。殺しましょう。許さないからな。女性の裸見るなんて。俺らの横の家も
そんな、はい、そうっすね。え、出ます。ちょっと待って、出ない、マジ、え、いる、マジマジは、え、ポリ 3人ぐらいいるって。なんで、え、車置いてるんだよ。どんな状況、普通にナンバーし調べられた。そう、調べヘリあるわ、俺。そう、田中と庄司に捕まって連れてかれてるって。はっ、マジか。あ、マジか。これ一回薬置いてこうか。私なと思ってないですよ。一旦全部じゃあ預かりましょうか。すみません、私もお願いします。今呼ぶ、無線で。あー、呼ぶ。ハトさん、ちょっとね、私、重い、青80台。今、みんな何やってる？80台、80台持ってる、持ってる。いける。ちょっと一旦しまうね。でもなぁ。何で鍵つけてる？あれですか？え？気にしてるんですか？てか、ピンクじゃね？この車。ピンクだ。ピンクですよ。君、誰？え、ひなちゃんって言います。ひなちゃん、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 してるよ。ひなちゃん、ひなちゃんです。しんどそう。しんどっち。前頭のなんだ、乗ってる。前頭の。ちょっと待って。しんどくしんどくないんだよね。しんどくないんだよね。かわいいね。本当にかわいいね。やめて、おたてやめて。ひなちゃん、久々の。あの、そうだね。しんどくないんだよね、さすがに。やめてやめてよ。かわいい、かわいい、かわいい、めっちゃかわいい。農場側、農場側。うわ、これ。ニートちゃん、それ売ってる？下すぎた。下すぎた。はい、下す。私でも大丈夫ですか？大丈夫です。持てます。じゃあ。ちょっと待って、私が持てなくてですね。なるほどですね。174。あ、すやーすいません。ちょっと待ってください。すいません。そういうつもりではなくてですね。起きました。大丈夫です。すいません。ちょっと離れてください。そんな感じでしたね。おい、スリーさんじゃない？スリーちゃんだ！セリーさん。おはようございます。セリーさん。おはようございます。セリーさん。セリーさん、セリーさん、セリーちゃん、何が欲しいですか？何が欲しいんですか？はい、今何が欲しいですか？欲しいものないですか？はい、セリーさん、ピオンの指。え、俺の指ですか？あげます、あげます、全然。はい、全然取ります、全然取ります。怖い、これ取りますよ。俺取ります。なんでこんな、全然取りますから。すごい、久しぶりじゃないですか？久しぶりでは。久しぶりだから、なんか、ちなみに俺も久しぶりよ、セリーさん。そうやね。そうやね。これじゃない？あ、なるほど。じゃあ俺もつけますね、これ。ピストルマガジンないね。ピストルマガジン作ります？俺作ってくるわ、今。オッケー。じゃあサップだけつけてきますね。あと1丁ぐらいできるな。すごい。あ、またごめん。そんな、そんな、レダーさん、レダーさん、そんな、なんか、俺は俺はって、セリさんばっかりに言ってたからって、僕にぶつけるんですか、そんな。ギクギク。いや、その寂しいに決まってるじゃないですか、そんな。このさ、違うんよ、出ちゃったんで、今。レダーさんも嫉妬するんですね。嫉妬とかしたことないわ。先生、かわいいな。ちょっと待って、嫉妬重い、脊髄いった全然、ちょっと待って、脊髄いった、こう病院行こう普通にごめん、やばい。そうだったらいいな。俺も仕事頑張るから、バキシも仕事頑張るのだ。これどうやってもう取り直してくれてる。コンビニ方面かもしれないけど、そっちに行きますか。これ来る、これ来る。あ、いましたね。
死んでます。降りた降りた。ナイスです。今それ行くから数人ですよね。多分片手で数えられる人数じゃないですか、おそらく。まあクリスタル、いやクリスタルに限った話ですよね、これは。ええー、そうですそうです。そうですね、そんなに多くはないですね。ですよね。あ、そうだ、空き巣来た人だ、これ。そうですよ、新人警官。テリザは殴り殺したです。JD とジュアは空き巣をしたと思う。え、したんだ。はい。いやー、もう一番だりそれ。今見たかった。マジでやばかったよ。しかも JD。そう、JD。やばいそれ。3人でやったんだよ、激レア。URL ちょっとお願いします。あ、オッケー、俺の切り抜きチャンネル送っとく。それでも全然、それの方がいい。それの方がいい、うん、俺のなんで、しかも。隣の送ればいいの。店長、その日寝るって言ったら寝なかったんだ。そう、じゃあ寝るって言った。一切言った方がいいんじゃない。じゃあ俺出ようか、一旦。いや、私出ますよ。私、いや、みんなで出ようじゃあ、せっかくだし。みんなで出よう。今さ、大丈夫？これ変装して出た方がよくねえか。いや、まあいいよ、このままの方が。どうせバレてるし、名前。ああ、そうか。今、俺と、まあ、ボス3人が8182人だけど、はい。なんか、警察に貼られてるっぽいから、なんかあったら、呼ぶかも。了解です。8182ですか？うん。了解です。警察署裏側やね。近いよ。めちゃくちゃ近くいるかもです、うちら。よっしゃ、行くぞ。走って逃げて、今走って逃げてるから出て行って。でも行けます。パロン。走って逃げるんだよ、それで。走って逃げてんの。やばい、開け。工場耐えるか？帰らねえ、どうすんだ。あ、ごめんごめん。この日ってことね。ドリフトの時だっけ、私、パッドなので。はい。一旦豪邸戻ってきます。はい。まあそこのそれに合わせた方がいいかもですね。今日もうパレットやってるんですね。どっかもうやってた。うん、もうドアが開いてた。セリちゃん血まみれです。何